皆さんこんばんは、写真家の山口明弘です。こんばんは、ピアニストの横山達郎です。このラジオでは3月17日に開催するコンサートノクターンについて、主催のピアニスト横山達郎さんや出演されるアーティスト僕をはじめ現場を支えるメンバーとともに、コンサートへの気持ちや音楽のことなどを掘り下げて話していけたらと思っています。今回は主催のピアニスト横山達郎さんとともにお話をしていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、というわけでラジオ始まりました。横山さん、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。あれですよ、あの3月17日じゃないですか、うんうん、はい、あの一月前です。早いですね。早いですね。いや本当に本当に早いとびっくりします。そうですよ、あの実際この会場をここでやろうと決めたのって、あのなんだかんだ1年前とか。はい、そうですね、1年前じゃないですか。ですよね。そして、うん、実際にこうちょっとずつお話をしてた感じでものすごく大きく動き始めたのっていうのは、多分半年から多分8ヶ月前ぐらいからだと思うんですけど、うん、うん、そうですね、一月前、結構長い期間ね、うん、準備してますから。そうですね、とうとうあと一月でやってくるというところですが、どうですか、その、まあ、このコンサートのって話をする前に、他のコンサートとかでのこう一月前とかその数日前とかっていうのは、うん、こうどういう心構えとか。まあやっぱりあのまあ当日の想定とかどんな感じになるかなっていうのは結構考える時期ですよね、うん、僕あんまりその本番、例えばステージに立ってガクガク震えて弾けないとか、うん、そういうことはないんですけど、はい、でも緊張感っていうそのぼんやりとしたピリッとした気持ちはやっぱこの1ヶ月前ぐらいからがもうずっと通奏低音みたいにずっとありますよね。うん、そうですよね。眠りもねちょっと浅くなるんですよ。大丈夫ですか？大丈夫ですけど。あんまり良くないですね、それは本当に。そう、だから別にそんななんていうのかな、怖がってるとかじゃないんですけど、うん、勝手に体がやっぱり反応してるんでしょうね。4時ぐらいにやっぱ目が覚めて、うんうん、もう一回寝るとかね、そのまま起きてるとか、そういう体の調子になりやすい時期ですね、うん、あ、僕自身も結構その撮影のお仕事とかでライブですって言っても、うん、やっぱりライブの撮影ってリアルタイムでお客さんとかもいて、その時しかない、うんうん、あのその時にしかないステージが行われてるじゃないですか。 そうですね、そこでシャッターを切るっていうのは結構緊張するんですよ。いやそうですよね、うん、そうで、なんていうのかな、こうできる限りその、まあ、演者とまではいかないですが、こう、うん、バタバタしないというかスマートに立ち振る舞えるように心がけてたりするんですよね、うん、そのなんか違和感になりたくないというか、うん、もう結構そういうところ、もう撮影、実際の撮影よりもこう変な風に見られないように気をつけようみたいなところの緊張感がすごくあったりして、うんうんうん、独特のこう心構えみたいなものが必要になってくるので。そうか、まあ、そうですよね。でも山口さんとかにライブ撮っていただいた写真とか見ると、いつこのタイミングこの角度で撮ったんだろうとか、うん、結構ありますもんね。そうそうですよ。
まあ、一月前ってなってくると、まあ、いろいろその準備とかもこう佳境に入ってくるので、まあ、実際の緊張感とともに、うん、焦燥感とか、そうですね、うん、そうなんですよ。やっぱりそれはありますよね、うん、現実、より現実が近づいてくるっていう感覚もすごくあるので。ありますね。またそのノツのシリーズのコンサートはちょっとまたちょっと特殊というか、うん、他のそのライブも平等にその演奏する前とかは程よい緊張感とかずっとあるんですけど、うん、やっぱり主催じゃないですか。ああ、そうですね。そうですね。そう、つまりその実行委員長的なとこもになってるわけで、はい、ってなるとやっぱりそのお客さんの、うん、入りとか満足度とか、うん、スタッフさんのこととかいろんなことをやっぱりちょっと考えつつ自分も演奏するっていう、ちょっとね、まあ大変っていうか、まあ、トリッキーなことをするわけなので。そうですね、そうですね、ちょっと特殊な形ですよね、いやそうですよ。だから確かに主催って結構話が変わってきますよね。その責任もそうですし、考えることの量とか、まあ、実際言ってたその、まあ、事務的な作業とかも含めて、あとまあ交渉ごととかもそうですけど、会場とかの全てをこうやっていくことになるので、もちろんその、ね、当日その振るところはあったりとか仕事を分担するところはあったり、まあ、僕とかも含めてその演奏のリハーサルに集中できるようにとかっていうその分散はいろいろ考えてはいくんですが、そうですね、ね、だからなかなか大変な立場っていうか、まあそう、まあ、自分でね望んでやってることなんですけど、なんかその学生の時とかにクラシックのやっぱりコンサートの手伝いとかをしたりしたことが何回かあって、はいはい、そういう時ってこう演奏家の方っていうのは当日来てリハーサルを20分ぐらい弾いて本番でありがとうって帰っていっちゃうわけなんですけど、はい、でもそのスタッフさんの方がずっと残って片付けしたりとか、ね、いろいろあるわけで、なんかその自分がコンサートを開くことでどういうふうに人が動いて、まあ、どういう、ものを工夫してやってるのかっていうのをやっぱりちゃんと自分で見とかないと、なんかそのコンサート音楽としてはそれで成立するけど、コンサートとしてはなんか足りない感じがちょっとしたんですよね、それを行うにあたって、だから最初の頃とかも本当は誰かこう実行委員じゃないけど、はい、してもらったりとか、できたのかもだけど、やっぱなんか自分でちゃんとそのいろんなものの動きを見たいなっていうね、どういうふうに人が動くのかとか、はい、どうやってコンサートができるのかとか、なんかそういうところからやってたんですけどね。まあ、そう考えると もちろん他のコンサートで、とのこう同じような緊張感みたいなものはもちろんあるとは思うんですけど、ただやっぱ主催をしてそれをこう担って、こうしかも全体の動きとかやっぱ詳細をちゃんと知っていきたいっていう思いからすると、やっぱ今回こう特にノクターンと、まあ、ノツーとかに関してはかなり特別なコンサートで、まあ、自分の経験値にかなりなっているっていうことですよね。そうですね、感覚的にはもう自分の家に皆さんを招いてるような、なんかそんな感覚にもちょっと近いし、でもやっぱりこういうその主催をするコンサートをやることで、やっぱりまあ、僕もライブとかで違う県とかからこう呼んでいただいて演奏に行ったりするけど、呼んでくださる方の気持ちとか大変さとかね、やっぱりすごくわかるので、なんかこの経験はすごく大事な
ことをしてるなっていうのもね、同時に思いますけどね。うん、